はい、どうも、タクタクです。夢日記実況プレイやっていきたいと思います。実に、何ヶ月だ？2ヶ月ぶりぐらいですかね。ちょっといろいろ違う実況やって時間使っちゃいましたが、今回ね、非常にリクエストが多かった、センチメンタル小室マイケルダダ先生みたいな、そういう人がいるんですけど、この手のが伸びている。これベッドの中に、何言ってんだ、夢の中に入ってさらにベッドの中に入ると出てくるっていう、そういうステージなんですが、その下にいるそうなので、ちょっとその人に会いに行こうかなと今思っております。はい、でここの自転車に乗ろうか。ちょっと遅いね、自転車。はい、自転車に乗って、あれこっちだったっけ、こっちじゃない、うわ、そうそうそう。でこの火をですね、なんか消すらしいんですね。どれだけすんだっけ？このままいけないんだっけ？あ、いけないか。ここを、どれだっけな。傘だ、傘。傘で、はい、消しました。で、これを、天気を直したいんだけど、天気を直すにはどうしたらいいんだろうね。自転車でいい。これじゃないの。なんかこのエフェクトをなんか直す方法ってのはないんですかね、何か。ネオンになるとか。ああ、ダメか。直したい。直したいんだけど。まあいいや、諦めよう。はい。はい。で、おう。なんかいろいろいるけど、そういうのを無視して、こっちに行くと、なんかいるんだよね。おう、相変わらず不気味だな。はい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 。で、センチメンタルなんとかさんっていうのはこの人らしいですね。はいはいはい。で、ここで何をするのかというとですね、おお、こっち見た。ここのベッドがあるんですけど、ここのベッドに寝るとですね、すごい低い確率で、なんか違う星に行けるらしいんですよ。こうやって寝るじゃないですか。で、今日これ寝ただけになってるんですけど。え？このどうなんの？これで火星についたのかな？これ自転車のままとかでも寝れんのかな？これ火星つい、どうやったら火星についたらつくかっていうのはちょっとわかんないんですけど。あ、もう、あれだ。別についてる雰囲気はないな。なんかすごい低い確率でなるらしいんで、ただこの中に入ったらもう、あとはこのベッドの中で、こう寝るのを繰り返せばなんか、なんとか、何回かやればいけますっていうことなんで、ちょっとそれをね、今回頑張ってみようかなと思います。これどんな変化が起きるんですかね、もしなるとしたらね。まあ、ちょっとわかんないんで、それがなるまでちょっと早送りにするか、もうあまりにも長すぎたらカットするか、ちょっと、やって進めたいなと思います。というわけで、ここからは俺の無言タイムが始まります。では、はい、カット。ん？お、来た。来たんじゃない？ないない。おーおーおお、えらい、えらいこっちゃで。なんかピュンピュン言ってるよ、ピュンピュン言ってるよ。大丈夫？なんかピュンピュン言ってるよ。慌ててるよ。大丈夫か？え、これ大丈夫なの？これ引いてる場合じゃないか。あ、どうした？落ちた。墜落。ああ、こういうことか、いけるっていうのは。墜落したっていうことなのかな。お、いけ、お、階段があるよ。おー、すごーい。これは火星っていうやつなのかな。ここが火星でいいんですかね。すごい。ついに夢の中で火星来てしまいました。
コナトスキちゃん。すごいね。これ人類初の火星への、ね、到着、なんつうんですかね。火星、なん、月面着陸、月面着陸でしょ？火星着陸になるんですかね。山か。登ってるね、登ってるね。なんか湯気が。調べてもなんも、あれ？あ、これじゃいけないんだ。火星の山。え、これどうすればいいんだ。え、これだけ？これだけなの？え、そんなバカな。待て。なんか、エフェクトを使えば。何をすればいいんだろう。あ、わかった。ちっちゃい穴だから、なんかなかったっけ、ちっちゃくなるやつって。あ、これ、小人だ。これならいけたりしないか。あ、来た！おぉ。これも大きくなっていいのかな。いや、ちょっと待って。大きくなったら圧死しちゃうとかそういうこともある。ちょっと、ここは、小人付きでいこう。小人、まだつき、おー、なんか暗、くれーな、ここなんだ。ちょっと、小人はもういいよ。はい。え、なにここ。なんだ。なんか、工場みたいなね。ん？おぉ！え？きょ、え？なに？なにこれ？な、あ、泣いてるのか？なんだ？どういうことだ？え？どういうこと？宇宙人かな？なんか今一瞬、おう。触ると、テントンテンっていう。テントンテン。ここ何ですかね、ここは。あ、この宇宙人も不時着しちゃって帰れないみたいな、そういうことなのかな？そういうことかな？じゃあもう、そんな悲しむことはもう君は悲しむ必要なんかないんだ。なぜなら今僕がこのまま君を楽にしてあげよう。包丁で。包丁どこだ？あ、これだ。はい。くらえ！お！目の色が変わった。おう、目の色が変わった。はい。すごい。これ、ほら。赤い跡がついた。この目の色にして帰るかい。ここはこれだけなのか。すごいなんか悲しい場所だね。音楽がまず悲しいもの。てんてんてん。本当にもう何もない、これ。本当に何もないっぽいね。このまま。じゃあ脱出しようか。出れんのかな、このまま。あ。ダメ無理ダメ。やっぱ、でかいままじゃ、帰れないって、そういうことか。ああ、いけた。おー。これだけなのか。すごい、ちょっと不思議な感じですね。まさか、夢の中でこう、惑星に行けてしまうなんて。惑星ってすごいね。何を言っているんだ。はい。これはもうこのまま帰るだけなのかな。まあ、でもどっかに繋がっているような雰囲気もないしの。まあ、帰りますか、じゃあ。これもうなんか帰りはなんかあんのかな。はい。来ましたよ。まだ行けるな。大丈夫か？君大丈夫か？じゃあ私はもう一眠りするけど、このまま帰れるんですかね。寝たら帰れるとか。なんとか。で、まあ、ほっぺをね、ほっぺじゃないや。つねるをすればいいだけだから。どうなのか。このまま寝て、帰れない気もするけど。あ、やっぱ帰れない。はい。こっちの、ダダさんは。あ、変わってないね。ユースはね。はい。じゃあ、ここいらで、目玉腕でも使って、帰りますか。目玉腕。はい。あれ。はい。はい。あ、違う。はい。あれ。どうやって使うんだっけ。
つねっちゃった。つねって起きちゃった。久しぶりだからエフェクトの使い方ちょっといまいちわかんなかった。はい。というわけでじゃあ、次のイベントをちょっとやっていきたいと思うんで、一旦カットします。カット。はい。それでは、次はね、エフェクトを全部、どうやら集められるみたいなんですよね。なんか全部で25個あって、あと残り2つのエフェクトはとっても簡単な場所にあるそうですね。あと25までなんで2個。というわけで、まあ、自転車でじゃあ取りに行こうか。それがね、どこだったっけな。ここだっけ。あ、ここ、ここ。この壁画の世界のどこかに、このエリアに2つあるよということなんで、まあ、ちょっとこれをね、探しながらやっていきたいなと思います。ちょっと探すまでちょっとカットしながらやっていこうかな。そんな簡単には見つかる。お？これ、これエフェクトか？これなんかあれだよね。あの、うんこ、うんこヘアだったやつじゃない？これ。これ関係ないの？お、来た！これかエフェクト。ブロンド。ブロンドってどういうこと？ブロンド？前、前回あれからもらったのはこのうんこヘアだったんだよね。ブロンド。金色のロングヘアになる。おぉ！え？え？随分不良になっちゃったな。随分不良になっちゃったな。じゃあこれで自転車に乗ると。ああ、そういうわけじゃないんだ。なるほどね。じゃあもう一つの方をちょっと探そうか。もう一つどこにあるかちょっとわかんないな。お、お、お、おい！え？ロングヘア。え？これ？あ、ちょっと微妙に色が違うか。あ、これででも全部揃ったわ。揃った揃った。ロングヘア。ちょ、ロングヘア試そう。はいはい。ロング。まあ、あんま変わんないな。僕は、あの、髪が短かろうが、長かろうが、あ、でもどっちがいいかな。ここ入ったっけ？ここ入ったことあったんだっけ？まあ、でも、女子はポニーテールできる感じが可愛いかもしれないです。お！違う。スライムが落ちてる。あ、ここ来たことあるか。ここなんかあれだよね。なんか、絵とかが飛び出てくるとこじゃなかったっけ？で、このなんか奥に行くとさ、なんか、一旦木綿人間みたいな奴らが、なんか、下水道を、歩いててみたいな、そういう感じじゃなかったっけ。あ、ほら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 。そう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 、そう。こう来ましたね。じゃあ、目玉腕で戻ろうかな。目玉腕で戻りまーす。はい。戻りましたと。ちょっとこれ記録してこよう。せっかくなんで。あ、つか、つねればいいだけだった。いや、最初からつねろって感じだよね。これで、夢日記をつけて、でですね、これをなぜ僕がエフェクトを今、あえて集めたのかというとですね、ちょっと意味がありまして、実はですね、このゲーム、エンディングが存在しているというお話を聞きました。で、エンディングを見ちゃったら、これも一旦、どうなるんですかね、このシリーズ。夢日記シリーズ。まあ、ちょっとわかんない。一旦この部屋で節目を迎えるべきなのかもしれないですけど、とにかくですね、エンディングがあるということで、まあどうすればいいのかというとですね、このなんかすべてのエフェクトを、なんだっけな。あ、すべてのエフェクトを、ここに置いていって、なんか夢から覚めると何かが起きるみたいな、そういう、感じですね。じゃあちょっとこれを、これど、え、でもどうやって置くのこれ。どうやって置くんだっけ。え？エフェクト。ゲームの説明か。マイルーム、ベッドイン、夢の中、頬をつねる。夢の中、特定のキャラクターをチェックするとエフェクトが増えます。エフェクトを使うと格格好が変わります。扉の部屋でエフェクトを捨てられます。これだ。天気語。はいはいはい。天気語で捨てられるのか。じゃあちょっと5番押してみようか。ああ、
なんか、あれ？こんな、初めてやったっけ？はい。ああ、なるほど、なるほど、なるほど。これをどんどんやっていけばいいわけだ。あ、すごい！カラフル。すっごいカラフルじゃないですか、これ。エフェクトをじゃあ、どんどん捨てていこうか。はい。おお、それに合ったなんか、エフェクトの、あれですね。色ですね。目玉腕はどんな、あれになるんだ。ああ、目玉がついてる。すごい。太るわ。太るの卵気になるな。何その恐竜の卵みたいになっちゃった。小人？ちっちゃいんじゃない？絶対ちっちゃい。ほら！普通の、いや、普通の卵より大きいと思うけど。ちっちゃいサイズでしたね。笛か？笛ノーマルだな。ちょっと触れるともう一回回収できるよと。ああ、間違った間違った。テンキーね。コントローラーとね、キーボードでやってるとなんか混乱しますね。ネオン。これを、はい。でもネオン光ってるよ、卵。のっぺらぼう。のっぺらぼう？のっぺらぼうはどんなになるんですかね。はい。紫に、丸です。あ、生首、生首。生首はなんか、シミみたいなのがついてますね。タオルは、どんな感じかな。あ、意外と普通。猫。猫のエフェクト気になるな。猫の卵ってこんな こんな色？テントは？はい。やばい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 。伝統の卵一番ちょっとかっこいいかもしれない。ネオンのやつもちょっと光ってるはいるけど、伝統が一番かっこいい。あ、一番お世話になった自転車さんはどんな卵なんですかね。はい。ピータンみたい。ロングヘア。はい。おー、まだらな感じですね。さっき撮った。ブロンドは？はい。あー、まんまだ。あ、金の卵。じゃあ、うんこヘア。うんこヘアは、うんこっぽい、やっぱり。うんこっぽいね。ズキンは、はい。あー、紫だ。魔女。魔女はどんな卵なのかな？あー、なんか、意外と普通ですね。鬼。鬼？あ、鬼？気になるな。これね、分かったよ。絶対この虎の模様だよ。ほれ！あ、ほらもう、これ分かりやすいわ。これ分かりやすいわ。で、ブヨブヨ、ブヨブヨ、ブヨブヨ、ちょっと難しいな。はい！ああ、ブヨブヨ。ああ、ブヨブヨ。あ、これ分かった。これはね、分かったよ、信号は。絶対赤と緑の卵ですよ。いや！意外と違った。はい。というわけで、エフェクトを全部出し切っちゃいましたが、すごいいろんな卵になりますね、エフェクトは。ほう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 。たこ焼きみたいだな、卵はね。じゃあ、これで夢から覚めればいいのか。夢から覚めると、何かが起きるということなので、じゃあ、覚めてみようか。せーの、はい。覚めました。これと言って別に変わってないけど。あ、なるほど。こっちに出れるようになるとか。え、違うの？違う。え？ちょっと一回セーブしようか。セーブをして。セーブをしました。はい。セーブをしました。あ、わかったわかった。これゲームがちょっと飛躍的に、あ、変わってないな。なんか違うモードで遊べるとかそういうことでもなく。ちょっとナスでもやってみようか。今、取れてなかった。シビアなゲームだな。まあいいや。ああ、エスケープキーですね。はい。はい、やめました。何が変わってんのか全然わからんな。
いや、気のせいかな。これ？これか？お、危ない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 。落ちるって。え、これのことか。そういうこと？窓付きは？え、これだってさ、登るでしょ。え？これが夢？あ、これ夢？あ、これ夢なんじゃない？え、夢じゃないのね。だってゲームもあるし。え、なんでこんな危ない台が急に出てくる？え？自殺するってことか？だってこっから落ちたら死んじゃうよね、と。こう、明らかに高そう、高層マンションっぽいよね、なんか。え？あ、え、待てよ。もし閉じ込められて、出れなくなって、これそんな一見高く見えるかもしれないけど、実は低くて、ジャンプしてもちょっと死なない程度の高さ。で、ちょっとこれを超える。いや、そんなことないな。超えようと思ったらこんな柵簡単に超えれるもんな。いやーもう嫌なことしかちょっと思い浮かばない。けど、ここだったよね。ここで、決定キーを押せば、何かが起きると思う。行くぞ！行きますよ。せーの。はい！あー、落ちた！あ、なに、鈍い音がした。コーンつって。あー、血？これも夢か。血、あー、あー、出てきた。あれだ。夢に、夢の中に出てきた人だ。人っていうか、玉ねぎみたいな人。あー、あー、終わった。これエンディングか。やっぱそういうことなんですかね、このゲームは。なんか結構ファンタジーな感じだなと思ったけど、うつゲーってこういう意味だったのか。あー、なるほどね。ちょっとやっぱりこう心が耐えられなくて、夢の中に逃げていたけど、ついに、ちょっとその決心がついて、エフェクト集めたことによって、みたいな、そういうことなのかな？ちょっとわかんない。ちょっとわかんないな。わかんないけど、なんでちょっと落ちちゃったか、死んじゃったってことだよね、でもね、自殺して。てか、ちょっとわかんないんですけど、まあ、ちょっとこういう不思議な、ゲームでしたね。というわけで、まぁ、ちょっと、今回でこれで夢日記はちょっと、あー、マジか、でも、ちょっと終わりたいなと思うんですが、まぁ、ちょっとね、また気になるリクエストみたいなイベントがあったらやってもいいかなと思うんですが、基本的にはもうこれで最終回にしたいと思います。で、夢日記最近ですね、最近つっても結構時間経ってますけど、ノベライズになったそうです。あと漫画にもなってます。ので、まあ、ちょっとこの窓月ちゃんの自殺の真相っていうのは多分そういった作品群で、まあ、多分解き明かされてくんじゃないかなーって思います。はい、気になる人はその漫画やノベライズを見ることをおすすめします。ちなみにまだタクタクは読んでいないですね。漫画を途中まで見ましたが、自殺するっていうところはちょっと見てなかったな。はい、というわけでちょっと非常になんか悲しい終わりになってしまいましたが、これで夢日記実況終わりたいと思います。あ、ちょっとこの先あんのかな。あ、待って、もしかしたら実は死んでいなかったみたいな。あの後病院に運び込まれ、命を取り留めた窓付きはその後幸せに暮らしてないね。はい、暮らしてないね。はい、暮らしてませんでした。というわけで、ちょっと、モヤモヤが残る感じにはなりますが、これで夢日記実況終わりたいと思います。それでは次回の実況でまたお会いしましょう。では、また。